今作る途中あれ。うん。ピシュンって言ったらルート66みたいな。まだ一人でこれから。なんかカーズのあれみたいになっちゃう。綺麗だと雨が見えるもんね。うわ気をつけていこうぜ。今日はそういう日なんよ。地荒れてなんとか。
洗い流されて、あんなに歩くときに湿布かりながらイオンの中歩いたこととかびっしょびしょで自分が歩くったらもうここから湿が。お皿がになったら。どこも降りられてるの？まあ水がボンちゃん看板の奥からザンザンジャンバジャンバザンバやっと前が見えるぐらいになったよ。ここセリなのね。あ止まったけどね。走るとまたすごい。わあすごいな。ロスタンダ線状降水帯。ちょっと待って今。トラックさんトライクつけましょうよ。今結構な東広島の方も赤い色がここにも赤。大丈夫？15度、寒いわけね。大体この分が5時半ぐらいまで過ぎて、1回やってまた2波が来て、7時ぐらいまでは降る。多分ね、広島もね、あさってちょっとどう見てるの？あっちに来てる法律の雨80度ですよ。洗濯してよかった。入れてきた。これ降りたら寒いんだよ。半袖で寒いってな。
前は明るくなったね。楽器の方が